このまま食べるの？皮むかなくていいの？いいんだよ。それ何？よし、できた。桃の種で作ったお守りだよ。桃のお守り？わー、お守り！私には今まで誰にも一言も話さなかったことがあります。今回が最後のチャンスだと思い筆を取りました。当時の私たちは男女で好き嫌いなどという表現はほとんどしませんでした。お母さんはずっと病気なので、私が働いて大きい病院に連れて行ってあげたいです。私の夢は先生になることです。でも先生になるのは難しいので、教科書をよく読んで努力しようと思います。おい、島まで競争するで。おめえ昨日はビリッカスだったけえの。今日は今日じゃ、今日は絶対一番じゃ。あちんさい。今日という今日は掃除してもらいますけえね。おお、こいこい。ふーん、お母さんによう似とる。ほんまじゃ。そっくりじゃ。みんなもなんか言うてえや。ねえ、あの掃除はみんなで協力して。掃除は嫌じゃわ。わわわわ。おい、敵に隙あり。今じゃ先に行け。おう、ちょっと待ちんさい。はあ、やれやれ。ありゃ大丈夫か？重くてやれん。あ、なんとなんとすまんの。よう使っとるの。先生か。あんな、清春、これまた届けてもらえる？うん。ごめんください先生。作文に書いとったじゃろ先生。これお母さん。桃持ってきました。いつもありがとう。新鮮な果物は元気のもとじゃ。この子はね、いつも洗って取っておくんですよ。お母さん。小西くんちの桃の種。え？小西兄ちゃん。おう。桃の種取っといてどうするんじゃ？あの、問題です。お手玉の中身は小豆です。このご時世で買えることになりました。さて何に買えるでしょう。しかしゴツゴツせんか。答えは桃の種です。なるほどの。それも工夫じゃの。本当はね。お腹すいた。おう、そうじゃの。帰ろうか。じゃって。で、桃の種ぶら下げとるんじゃ。あら、久しぶり。お、うん、すっかり一人前じゃの。お母さんによう似とる。そっちはいかが。勉強はもちろん、家の手伝いもようできん。建物疎開やら工場やら。もうすぐ桃の収穫じゃもんね。先生になる夢諦めんで、あんなに勉強しおる。どこ見て歩いとんじ。はい先生。
頑張るんで。あ、眩しい朝じゃの。暑いの。あ、小学生の頃は今頃は夏休みじゃったのにな。魚釣って泳いで楽しかったの。あ、今のは何じゃ。広島の方じゃ。私は勤労動員で市内から離れていたため被爆を免れましたが、8月7日早朝から母校広島一中へ向かいました。取るだ、救護所に運ぶだ。帰ってこんのです。これ、これあの子も持っとるけ。お守り。この時初めてあなたへの気持ちは愛という感情であると私は気づいたのです。どんなに傷ついていてもいい。生きていてくれ。神にも仏にも私の一生でこれほど心から祈ったことはありません。傷一つなかったんじゃ。それがの、昨日になって顔が真っ赤に腫れ上がっての。それもこの新型爆弾の影響なんか。そうかもしれん、そうじゃないかもしれん。あなたを求めてという意思がなかったら、私は連日9日間も焦土を歩き求めることはなかったでしょう。私は入試被爆者として被爆者手帳を所持しています。たとえ現在のように放射能の知識を得た状態であっても同じ行動をするでしょう。それは大きな愛の一つの形でした。それが私の片思いであろうとも。